切らん。してやれん。幸運を祈ることもできる。分かってます。我が子の決断を誇りに思っていたとしても、それを口には出そう。あっち。とどめておく。行くがいい。我が息子よ。ありがとう、父上。あったまる。ちょっとワイン残ってるけど。うめえ。これですね。2分で出来上がる。君は誤解している。私は大きな気さくな年だ。なんかラスト。最高や。